嫌われたくなくて近づけなかった。いつも嘘ついてごめん。チョコだって本当は欲しかった。二人で帰ろうと言ってくれたのもすごく嬉しかった。何度も声をかけてくれて、おはようって言ってくれて嬉しかった。本当は俺、奈穂と一緒にいたいよ。私も逃げていたんだ。